ホリエモンチャンネル。イエイ。皆さんこんにちは。ホリエ高文です。イエイ。皆さんこんにちは。寺田由紀です。だって言ったじゃないですか。はい。はい、今日も質問に答えてもらいたいと思います。よろしくお願いします。それでは今日の質問です。時々昔の失敗した時のことや将来の不安が頭をよぎり気分が沈むことがあります。堀江さんはこのような経験はありますか？またどうやって気持ちを切り替えますか？という質問です。はい、はい、今日も質問に答えていきたいと思いますが、お願いします。今日もゲストは、はい、元東京大学教授の、はい、船引武雄先生でございます。船引です、よろしくお願いします。よろしくお願いします、はい、ということで私 の答えから聞きたいと思います。はい、はい、答えですけれどもないですね、うん、サクッと忘れますと。お、単純明快。僕ね、うん、これ嘘ついてると。そうですか。ない、ないっすね。ずっとこうなってない。な、全然ない。でもちょっとはよぎります。全然。あ、それもないんだ。本当に？あれです。気分は沈むことないですけど、ゴルフの時とかは昔の失敗が頭をよぎりますね。あ、こう、ゴルフ、この前に、パッと前に、あーって言って。うん。なんで？ゴルフの時だけ？人生は考えない。人生は考えない。そうか、似てる。だからスポーツだけダメなんですよ。この間僕はインドネシアに行った時に、久しぶりにテニスやったんですけど、うん、テニスとかもやっぱ考えますよね。テニスも考え、はい、ここまで行って、うん、それはなんでなんですかね。バックハンド下手くそなんだよな。スポーツになるとちょっと考えちゃうの、ね、得意分野じゃないからじゃないですかね。僕だからスポーツ得意なんじゃないですか。あ、なるほど。なんかね、うん、テニスとかもなんかあれデュースとかになると大体負けちゃうんですよね、うん、緊張する。いや、プレッシャーに負けちゃうってこと？意外に。いや、そう、プレッシャーに負けるっていうよりは、まあ、単純に下手くそなんだろうけど。分かった、普通の人と逆なんだ、うん、単にゲームだと思うから、うん、これはちゃんと勝負がつくわけでと思うと緊張する、うんうん、人生だと、うん、まあいいや、まあいっかっつって次に行けばいいと思ってる、うん、あ、僕はですか。そうか、そうか、次に行くと思ってるからかな。無意識のうちにそう思ってるから、うん、本当の世界ではあまり緊張しないんだけど、うん、ゲームみたいなところでは、うん、そうか、あ、そうかもしれないですね。限りが見えてるところかな、うんうん、僕逆でこの質問の人の気持ちよくわかる。へー。よく朝顔洗ってる時なんてあーとか思い出す。前に失敗したこと。私もすごい、まあ、昨日のこととか、うん、本当にあーとか声出すの。あ、本当ですか。うん、忘れるためにあーとか言いな。もうだんだん僕考えなくなりましたね。あ、昔は考えてたんですか。うん、なんか恥ずかしいことした時とか。それそれ、うん、あ、だからないですね、サクッと忘れます、この頃はってことね。うん、昔はね、いや、もうほんと30代になったからじゃないですかね。じゃあサクッと忘れられるようになったのは何ですか。やっぱりあれじゃないですかね、うん、羞恥心がだんだんなくなってきたんじゃないですかね。うん、もう変なプライドっていうんですかね。まあ、例えば女の子に振られたりとかするのも昔はすごく嫌だったけど、今はなんか別にまあいいかみたいな。プライドをなくすことですよ。プライドをなくすことか。うん、人間なんてね、クソ出す機械ですから。うん、一応東大教授だったんでプライドがあるんだな。あ、そうですね。あ、やばいよ。じゃあみんなでつまらないプライド捨てましょう。はい、はい、ということで、はい、今日もありがとうございました。ありがとうございました。テルマガ登録はこちら。ホリエモンチャンネル。 YouTube チャンネルもよろしくね。